こんにちは、レトスの小野です。今回はですね、忙しくて勉強時間が取れない、こういう方非常に多いと思うんですけども、それについてね、ちょっと一緒に考えて、見れたらなと思います。具体的な方法論としては、まあ、実行プランですよね。実行プランとしては、この今、仕事がありますよと、毎日寝てますよと、いろいろね、使ってる時間あるじゃないですか。で、絶対やらなきゃいけないのっていうのは、私の中では仕事と、育児なのかなっていうふうに思ってるんですよね。で、それ以外についてはちょっと優先順位を落としても、支障はないかな。例えばね、ご飯食べるとかシャワー浴びるとか。で、そのあたりはちょっと優先順位を落として、その分勉強するっていうことの優先順位を上げる。つまり、仕事が終わったらもうすぐに勉強時間に当てる。ご飯食べる前に勉強する。お風呂入る前に勉強する。っていうふうに、できるだけ早い、こう、前倒しで勉強時間に先に当てるってことをすると、その後の、話、例えば、シャワー浴びるとか、ご飯食べる、洗い物するとか、そういった時間がギュッと短縮されるんですよね。で、時間効率を測っていくことができますんで、先に、勉強時間を作りましょうっていうふうに、お伝えはしているんですね。まあ、これ実行プランです。ただ、それができればいいんですけども、結局のところ、考え方として、忙しくて勉強できないっていうのが当然って思っていたら、その行動に移せないと思うんですよ。多くの方がね、二手に分かれます。考えが先。で、その後に、その考えに基づいて実行しましょうっていう部類と、とりあえず考え方は何でもいい。とりあえずこのように実行しろっていう実行が先。その後ね、そこから考え方が後についてくるっていう考え方。鶏が先か卵が先かって話なんですけども、私はやっぱ考え方が先の方が、よりね、実行プランに移しやすいかなってちょっと思ったんですね。なんでちょっと今回の動画はその考え方についてお伝えしようと思います。実行プランについては、さっき言ったような内容、先に勉強時間を作るっていう話なんですけども、そもそも考え方として、あなたが忙しくて勉強時間が取れないのは仕方がないって思っているのであれば、何もしないんですよ。そうやってやったらいいって分かってたとしても、やらないです。思考は停止です。だから私はいつもどう考えるかっていうと、忙しくて勉強はできない。っていうのは、おかしいって考えるんですよ。おかしいって考えるとどうなるかっていうと、おかしいって考えたら、実際、忙しくて勉強できる人がたくさんいる。だから、自分は忙しくて勉強できないからおかしいってこう考えるわけですね。じゃあ、これ、勉強できる人たちって、何が違うのかって、何かが違う。だから、何が違うんだろうっていうふうに、どんどん考えるんですよね。何かが違うんですよ。で、自分は勉強時間がなくて、忙しくて勉強ができていない状況。ある方は、忙しいけど勉強ができている状況。何かが違うわけですよね。ただ、同じ生活をしてても、仕事とかね、育児とかの時間が、まるっきり同じであっても、それ以外の時間の使い方の違いによって、結果が違ってくるわけですから。だから何かが違うわけですよね。っていうふうに考える人だと、何が違うんだろうってこう考えるわけですよ。で、そうすると、次の実行プランまで、考えるし、あ、だから勉強時間が取れていないのか。例えば家帰ってしまう、だらけてします。私はそうなんです。私は家帰ったらだらけるなんですよ。だから忙しくてね、12時に家帰ってきました。ちょっと、だらけるっていうのか、椅子に座ってテレビつけて、ニュースをちょろっと見て、ちょっとご飯食べながらニュース見て、お風呂入るかお風呂入って。頭乾かして、で、また、眠気がね、襲ってくるまで、テレビを、つけますと。つけっぱなし。見てるかどうか別です。見てないけども。で、眠たくなったら寝るっていうような生活になっちゃうんですよ。でも、こうやってやってたらいつまで経っても勉強時間作れないわけですよね。だから私は、12時に終わりました。仕事終わって、家にとりあえず帰らずに、勉強を先するってことをしたんですよ。で、30分でもね、1時間でも勉強します。で、家に1時に帰ってきます。で、そうすると、寝る時間がもう、間近になってくるわけですよ。1時半、2時とかには毎日寝るなんで、2時くらいから寝るだから、もう、
時間がないわけですよ。いつもだったら2時間あるわけですけども、もう1時間しかない。そしたらこの1時間を効率化を図るんですよ。必要なことってご飯食べると寝る、ご飯食べるシャワー浴びるぐらいなんですよね。まあ、洗濯物はまあちょっとまとめたらいいかぐらいですよ、ね、洗濯物まとめたところで別に死なないわけですよ。だからまあ別にいいかみたいな感じで洗濯物はまあ2日に1回とかにするとかね、まあしてるわけです。でそれより効率化を図れる、そしたら勉強時間が作れるってなるんですよね。それはできたのは何かっていうと、忙しくて勉強時間がないのはおかしいって考えたからなんですよ。おかしくない、当然だって考えちゃったら、おそらく何もせずに、あ、先に勉強しないといけないな、分かってるけどもやらないっていう風になっちゃうんです。人って人と違うとなんか嫌な感じになるんですよね。人と同じだとなんかね、癒されるっていうのは落ち着くんですよ。周りと違うっていうのはあまり落ち着かない方が一般的には多いんですね。だからこれって忙しくて勉強ができていないのおかしいっていうのは自分だけが孤独になってるわけですよ。みんなはできてる、自分だけできていない。じゃあこっちに合わせるようにしますよね。だからもう考え方一つなんですよ。これを当然って思っちゃったら、忙しくて勉強できないの当然って思っちゃったら、勉強できない組の考え方にこう使っちゃうわけですよね。で結果として、全然勉強できないってなっちゃいますんで、ぜひですね、考え方、としてはこれができていないのはおかしいんだってまず考える、でそこから実行プランに移していくっていうふうに、ぜひやってみてください。もうすごく考え方ってね、すごく重要なんですよ。考え方一つでやっぱりね、行動も変わってくるんで、ただまあなんていうかな、今これをパッて考えね、この動画を見て、あ、そうやって考えるんだと思ったとしても、この動画から離れたらまた同じような考え方になっちゃうんで、これを習慣化する、いわゆる考え方を変えるっていうことを習慣化、これもね、習慣化していかないといけないんで、ちょっと難しいかもしれないけども、ぜひですね、試してみてください。この動画を見ている100人の中でも、100人の中でもう1人でも2人でも、まあ、変わったら、まあ、私は嬉しいです。まあ、もちろんね、全員変わっていただくのも一番いいんですけども、まあやっぱりね、できる方できない方いらっしゃると思うんで、ぜひですね、できる方の方に、入ってください。レタスの方でした。